皆さんこんにちは、2度目の緊急事態宣言が出されて初めての、日曜日になりましたけど、いかがお過ごしですか？緊急事態宣言が出たので家でお過ごしの方も多いと思いますけども、まあ、体がなまらないようにするための、体幹トレーニング講座大山啓示編をやっていこうと思います。それでは、まずは体幹トレーニングの代表的な種目の中で初級編としてプランクから、学校の授業とかでもやったことがある人多いと思うんですけど、まあ、普通にこうプランクの体操取りますよね。でこの時にこれだけだったらマンネリ化しちゃうかもしれんけん、こう手をこうつけずにこうやったり、あと片足上げるとさらに強度が増して負荷をかけることがね、より多く負荷をかけることができると思います。あとサイドプランクって言って横向きにこうプランクしますね、こうですね、普通はね。でそれを強度を上げるために片足上げたり、それプラスしてこうつま先も上げてね、こうやったり、反対もね、こうか、よし、こうですね、こう。でこれを例えば30分とか1分とかずっとこうキープして、体勢をキープしてやると、こう体のこの中のインナーマッスルっていう部分が鍛えられて、これを鍛えることによって消費カロリーもかなり多くなるんで、ダイエットにもいいですね。とかと逆立ちもね。でこの体勢で例えば30分とか1分とかでキープすると結構いいトレーニングになりますので、ぜひ皆さんステイホームの期間中試してみてくれると、この動画を作った甲斐があるんじゃないかというふうに思います。以上、大山啓示の体幹トレーニング講座でした。バイバイ。生活が豊かになる。